はい、どうもこんにちは、ホルスです。監督です。本日も FIFA 16のキャリアモード、KG ホンダのキャリアモードの方をやっていきたいと思います。このニュースを見てください。KG ホンダの高いパフォーマンスを監督が称賛。え？俺が？マジかと。彼のプレーは神業的だ。レベルの高い選手だと思っていたが、監督として望むべきことを完璧に実行してくれている、本当に称賛すべきだ。だそうです。これはちょっと、天才現るって感じなんですか。それで現在順位の方がどうなってるかっていうのをちょっと見ていきたいと思うんですけども。あれ、まだまだ。ウィンブルドン7位ですね。あれ、なん、連勝してんのに7位ですか、ね、だいぶ勝ってんのにね。でもまあ、1位が勝ち点24だから。すごいな。ノーザンプト。すごい、いい、うん。全部もう勝つのが当たり前みたいな。そうだよね、確かに。あ、でも6勝2分け3敗だから、うん。上の方なんか見てると本当に。まあでもそんなもんか。そんなもんか。これ多分この、4位から7位の色が、ちょっと暗い色なんで、これはプレイオフとかになるんですかね。もう何チーム行くのか。なんか上さ、3つが行くような感じない ?4 チームなのかな。上3つがもうか、自動昇格で。で、プレイオフ1個ってなったら4チーム昇格する。4チームかな。そんなに昇格できんのか。まあ、リーグが多いから、チーム多いから。ユーロ予選？あ、ユーロ今やってるんだ。ロシア代表として呼ばれる可能性が。あ、当然まだ呼ばれてないけど。フランスと競ってるみたいですね、ロシアは。あ、フランス強いな、さすがに。出してもらえないからな。ね。でも、天才と呼ばれていますから。そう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 。そろそろお声がかかってもいいね。ね、神業的ですからね。イングランド4部からロシア代表が出る。あー、すごいよ。まあでも、そこのルクチは一応66で、まあ2位上がったってことなのかな。そうなの？あ、スタートからってこと？ちょ、くそ、多分そういうことじゃないのかな。おう、できますね。まあでもなんか今回も、いちいちやってるとちょっと時間がなくなってしまいそうなんで、一応ね、あのね、多分ね、この辺のちょっと難しいものを入れておいて、スタミナ。スタミナはどれだろう？マインか。推奨ってあるの？スタミナはないね。パスにはないんじゃない？守備か、ドリブルか。あ、これだ、スタミナ。じゃあもう、つくってことね。大量に、チャンスメイクをやれっていう風に言われてるよ。え？推奨されてるのはチャンスメイク。チャンスメイクにしとく？でも推奨入れてくか。てめえチャンスメイクに弱いんだって言われて。あ、この辺まだ入、あ、もうこれ全部入らないのか。あ、入るか。利用可能。だからまあ一回やったやつはもうできない。で、ごめんなさい。で、ここでもうシュート入れときますか。あ、シュートも入ってるんだ。なんだ、あと。そうだっけ？やったっけ？あ、なんだっけ、チャンスメイクがシュートのやつ。で、これを、すべてシミュレートにすれば、特に、むしろいい評価。そうだよ。明らかに自分がやるより、いい点数が手に入るんじゃないかっていう。まあ、ちょっと長引くとめんどくさいんだね、やっぱりね。スタミナ欲しかった、あ、でもドリブルで C か。もうちょっとうまくできたかね。リキックはゲットした。でも F ってどうなの？ F って結局何も得てなかったから。ねえ、何も得てないから別に D だろうが C だろうが、全然それよりはマシっていうことです。はい、ちょっとトレーニングしたんでね。トレーニング？お？平均評価 6.0 以上、6.2 でゲットしていますと。ゴールも手に入れてるんで、この辺は悪くないかなというような具合ですかね。目標変えなきゃいけない、もしかして。そうではない。いや、あれは、自動更新だと思うんだけどな。お？切り替え。これだよね、うん。6点。あ、じゃあ、10月分は、また、チャラになって、6.0 以上を出さないといけない。そうだね、そういうことね。6.0 以上、ゴール2回絡む得点チャンスを3つ作る。パスの成功率 60%。得点チャンスってどういう、ゴールかアシストってことかね。それともなんか、ゴール見届け人は、そういうこと。あれはどうなんだ？なんか日本の新聞、
あ、日本のなんだろう、スポーツニュースでいうところの起点になるみたいなことやればいいのか。そんな甘くていいのか。だってそれは、ミッドだったら大体何かしらの起点になりそうです。そうっす。まあでもその辺はなんか、アシストだね。アシストがちょうどいい。ごめんなさい。クローリータウンとの対決となります。また、ポジションは変わらず、左のボランチということですね。やっていきます。それクローリータウンのエンブレムがすごい。うん。レッドデビルって書いてあった。すげえ中二病。向こうでは普通になっちゃう。ノリ、チェデレ。これは、あ、でもなんか、レッドデビルだね。レッドデビルはレッドデビル。レッドデビルはレッドデビル。はい。なんかちょっと雨が降りそうな天気です。寒いね。寒いね。10月だしね。そうだね。ちゃんと守備します。うん。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。おーおー。オッケーオッケー。で、まあ。持ってからだよな、あとは。持ってからどうするかは、ね、まあ難しいんですけど。なんかパスが合わなかったりっていうのが結構あったんで。ね、あんま多分、ボランチだから焦ることはそんなにないんだと思う。キープして、いいところに。ワンタッチで出さなくても、なんか、ちょっとぐらいは持っていいかなっていう。ボールが中盤でカットされました。すごい。なんかついた。おお、荒れてんな。ホンダ。お？ああ、ちょっとあれは無理なパスでしたね。いやー、バナード。おお、そう。なんか結果も隠した。なんかあんまり良さげじゃないよ。隠した感がわかるな、今のところは。ちょっとここもらえないかな。うわー。いやまあ、戻ろう。なんかでも本当、ゆっくりしてるし取れそうだよね。ねそうだよね。ポロポロしてるよ。意外ともう、そんなガチで戻らなくても当たりに行ったら取れるかもしれない。そんな感じあるよね。おその距離でどんどん。キャネディ。あ、かぶってる。お今のは奪われた？ちょっとここら辺トップ下っぽい動きで。おー、そっちか。これは惜しい。おー、今のシュートだったのか。まあシュートなんでしょう。使っちゃって、あれ、ね、あディフェンダーに当たって、ちゃんと打ってる、打ってる。ここは守りに行かないと。ここファールか。いや、戻る。ああ、ゆっくり。おっと、いや、でもここは狙ってこないでしょう。これは、ちゃんと潰さないと。狙いようがない。おっしゃい。今のは、あった。積極性だし。うん。今のだってね、ちゃんと止めとかないとね、点決められちゃうからね。スミス。そっちサイドで頑張ってくれてました。ここは止め、うん、今一応人がいたから。そうだよね、今のはマークで OK だよね、うん、か。いや、よしよし、うん、ないよ、うん、おぉいいね。なんかこのチーム弱いとか言って負けたらね、ちょっと悲しいにも程があるよ。本田圭佑、うわ、狭いな。うわ、ちょっと。なんだかんだで攻められ続けてる。さすがレッドデビルか。うわ、あー、危ねえ、ナイス。ちょっと、そこの蹴りが雑な気がする。おー、いいね。よしよしよし、右サイドから攻めてけ。
これちょっとこぼれたボールとか狙いたい。うわー、よしよしよし。頑張れ、テイラー。外した外したっぽいね。難しいボールを。枠に飛ばしてほしかったですね。実にいいクロスが入りました。よしよしよし。お、結果オーライ。いいけど、なんか触ってるな。え、お、一回戻せ。お、ごめんなさい。これは、これは謝んないといけないな。そこら辺で多分もうプレスかけちゃえば、うん。取れると思うんだけど、ね。お、来た。取れた。ああ、ちょっとこれもなんかダメだったな。ジェイミー・スミス。よしよしよし。よし。サイドチェンジしました。いやー、フェンマさん。ちょっと。フェンマさん、もう、走る気ない。繋がっています。やばいっすね。うん。よし。はい。あ、でも今ので下げられんのかな。なんか、フラマイゼロみたいな感じ。本田圭佑。あー、よしよしよし。パス回してるだけで評価上がるのよ。そうだね。いいタイミング。わー、取んないか。え、お、ファウル。あ、昨日。前半終了、もう終了か。早いな。いやー。今回もうまく、なんだかんだ言って、攻めらんなかった。なんか、こいつでしょ。テイラーでしょ。テイラー決めてほしかったよな、さっきのな。うぅ。うい。ああ、この。これもありましたね。これもちょっと惜しかったね。テイラーでしょ。まあでもテイラーこれか。なんかそん、まあでも難しいのかな。いや、決めるぐらいのシュートだったのになぜ、あそこでジャストミンとして外すさて、未だに両チームともゴールがないまま後半を迎えます。堀池さん、前半の印象はいかがでしたか。はい。まだお互い力を出し切れてませんね。両チームとも大胆さにかけ結構進んでるよ、うん、なんか右から攻めて点入るイメージあんまないんですよ。このチーム味方のサポートも来る。ホンダがいないサイドだから。ホンダがいないサイドだから。ボールをカット。ポジションのようなことですね。おお。今のは不要な。あー、残せ。よし。今のはもう完全に昔インテルにいたマウロ・ザラテみたいな。さあ、フレッシュな選手が入ります。お？前もだったんだけど。うわぁ、ちょっと、審判はフリーキックを示します。フリーキックだからでも、前歩じゃない？あ、前歩っぽいっす。あれ、鳴らさなかったら、うまく決められてたんじゃないかな。え、誰が蹴るの？さあ、7番。フランコンです。フランコン。上に蹴らせて。無理でしょ。うわぁ。おぉ、あ、ね、コーナーだ。コーナーです。なんか、ああいう場面は。いやいやいや、無視されたから来ないな。いや、大丈夫だった。どうしますか？どうすんの？どうすんの？いや、クロス。そりゃ無視されるでもなんか評価めっちゃ良くない ?7.1 だよ。何なんだ。何を思って 7.1? ねえ。何をしてたんだろう。抜いたからか。エリア内で抜いたとかそんなのそういう感じかな。危険な位置です。うわぁ。あ、残っちゃった。よし。おぉ。いいね、うわ、いいパスだろう。クロス来た。え、うわー、クロスか。クロスなんか、やけくそで打っちゃったみたいな。監督の指示を受けてピッチに交代選手が投入されます。どれ、なんか、ほんと対空弱いっすよね。確かになんか、同じこけ方を2回くらいやって。おー、おー、マジか。
本田圭佑。おお、よしよし。お、いいね、綺麗じゃない。おお、よしよし。おお、繋がってる。おいよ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 。からの。いけー。どこ行った？あ、そこか。ボールが消えたかと思って。もらえるかな。いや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 、お前すごいな。メンタルすごいな。いやだから。なんだ。いや、ショートコーナーの達人になろう。ショートコーナーの意味があんまよく分かってない。ショートコーナー普通にシュート打つためって。いや、普通にマークをずらすためだけど、するなら、ちょっとやり方が違う。もうちょっとコーナー付近まで行くか、うん、さっきの抜くやつでもいいんだけど、抜くなら、なんか抜いてからパスしないと、抜こうとしてなんか。まあ確かにあれじゃ決まんないかなって感じか。そっかそっか。ショートするなら、ためを作るか、もしくはもう速攻上げちゃわないとダメ。ああ。変に。無駄に持っちゃダメです、ね。変に左ブレするのは一番意味がわからない。OK です。わかりました。ああ。喋ってると。怖い、チャニー。うわぁ、ちょっと、本田さん体力がやばいね。スタミナのトレーニング。ああ。おぉナイッキー。おぉ片手で取ってたぞ、こいつ。ふんわさん、ゴールが途絶えてから、チームの調子が。ムードメーカーだったんだよ、ふんわ。よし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 。おい、ナイスキー。はい、うん。相手のファウルですし。お超疲れてる、ほんとさん。やばいね、もうあと10分しかないね。よりによって、この、クローリーだけ。ねえ、なんでね、そうだよ、0対0だよ、今。まあ、そんなもんですよ。相手のサッカーに合わせちゃうんだよ、大体。なるほどね。スミス。うわ。このボールを通すわけにはいきません。やばいよ、怖いよ、怖いよ。おぉ。味方もなんかもうやけになってる。うん。なんかちょっと雑なパスがすごい増えた気がするね。うん、気のせいですか？もっと落ち着かせる仕事をしようよ。おぉ、いいね。サポートの選手も寄ってきた。いいよ。中をかけた。いや、クロス進む。あー、ちょっとそこダメだって。よしよしよし。いや、ないな、ビジョン。ヒールパスが決まります。さあ、どうすんだ。どうしようね、これ。もう行きに行くか。マジで。なんかもうだって。あともう時間なかったかな。でももう、ラストワンプレイで、攻めて、シュートで終わった方が。あー、ミスったー。くっそー。てか、やばいじゃん、このカウンターは。まあ、誰か止めるでしょ。でも、なんとかなるか。オッケーオッケー。でももう終わるな。うん。本田さん疲れてる久しぶりにスタミナがゼロになってるねえ。おっしゃー、0対0です。おっしゃーではない。あー、まあそうだね。これを0対0なんだけど評価は悪くないっていう。本当だ。なんなん。6.7。 いや、これですか。でも皆さんが求めてたものはいやー、なんかね、守備をして、守備でもちゃんと守備なんかできてきできてなかったできて、まあでも、ゼロオフしてる。まあ、そうだよね。そうかな。でも、この試合より他の試合の方が、ちゃんと守備してたんじゃない。なんかよくわかんないよな。このなんかこの、赤くなってるところが、うまく守備できてる。6.7 になったのは、あの、ショートコーナーで7取ったからね。あれはよくわかんないよ。クロスすればなんか得点になるってことなのかな。まあ、とりあえずあの、今回はなんか、やっぱり、得点チャンスを作れなかったっていうのがね、後悔っていうか、課題ですよね。一応、レーディングの方を見ていきましょう。マン・オブ・ザ・マッチが今回相手チームかな。スミス。まあ、うちのチームは、ウィンブルドンは全体的に、まあ、フラーが、まあ、7を取ったくらいなのかなっていうところですか。でもなんか全体的に高く、なんか、高いっていうか、この、
中途半端に高い気がする。6.7 とか。確かに。6.5 以上の人がほとんどみたいな、ね。ほとんどだよね。いい試合だったのになされたのか。もう、絶対客退屈だと思うんだな、この試合。シュート数は、まあ、こっちの方が多かったけど。そうね。支配率も勝ってるんですけど、まあ、最後攻めきれなかったっていうと。ですね。はい。次の試合こそ、得点取っていきたいと思います。